結構遠いね。段数台が2つ。もちゃん。よし、もちゃんもちょっと前来るかね。今日は札幌エクストラフィールという商品がね。で、濃いめのレモンサワー。はい、じゃあ飲みましょうか。はい、あ、ごめんね、もちゃん。よし。はい、じゃあ乾杯。はい、乾杯。何？美味しい。まさと詰めれるし。今日ほんと中華。中華だ。中華デーだから。すごいよね。そう。よいしょ。やばいやばい。超えてくる。よし。こいつ買わなくてもいいな。こいつ買うの持ってんの。そうだね。ここが遠い。まだちょっと冷たいっていうか。バチンバチン買ったら 15% なのかってだからすごいですすごい美味しい水かな違うそれ違う食べられる
よし、もっちゃん行くよ。じゃあ行くよ。基本的には1通か。順路。ああ、綺麗だね。ああ、すごい。ね。やっぱり大きいのがいいよな。結構いるね。すぐ開けるね。うん。おじゃん。おじゃん。人気の入ってきやすいよ。ちょっと左のこっちの方。帰ってきた。どうした？帰ってきて。ありがとう。
ああ、美味しい。